皆様、おはこんばんちは。台風20号が通過したその日、道路に倒れた木の近くで、警察官が交通誘導していたんですが、私の車が十分見えているはずなのに、誘導棒をなかなか回してくれません。結局、倒れた木のすぐそばまで来て、ようやく行っていいよってしてくれたんですが、警察官2人いるんだったら、同じ場所に突っ立ってないで、2人分かれて交通誘導した方がいいんじゃないか？交通量が少なすぎて、やる気が出ないんだろうか。